ジロズインタビュー。本日のゲスト、イベントプランナー福本優勝さんに来ていただいております。ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。まず伺っていきたいんですけれども、イベントプランナーという仕事はどのような仕事なんでしょうか？そうですね、その、まあ、世の中にはさまざまなイベントがあると思うんですけど、はい、そちらのまあ企画、立案、実行までを一手に担う、まあ、職業といいますか。なるほど。そのまあイベントを行う、うん、まあ、仲介業者と言いますかね。おお、うん、まあ、プランニングもするし、間に取り持つような形も行うといいます、うん、イベント関係者という、うん、まあ、よく言われる職業ということになりますかね。なるほどです。最近で言うとどのようなイベントをなされたんでしょうか？そうですね、まあ商店街の福引きであったりとか、サザンのライブ、ああのサザンオールスターズ、サザンオールスターズ、先日で言うと、愛子さんの、はい、茅ヶ崎のフリーライブ、あちらを担当されたのが、そうですね、あのこの前情熱大陸さんで出られましたけど、その次が、堺市の餅つき大会。あ、かなり幅広く、そのイベントと名の付くものも全てアーティストから地域密着まで、まあ、そうですね、まあ、そのフリーマーケットであるとか、あそこ、まあ、イベントという名の付くものにも結構幅広くやらせてもらってます、ね、天から地まで。いや、地とかはないですよね。あ、天とか地とかはないですよね。あ、そうですか。上下はないんで。イベントに上下はない。イベントに上下はないんでね。なるほど。はい。イベントに上下はないんでね。はい。失礼いたしました。はい。最近で一番楽しかったイベントとかございますか？その楽しかったというか、もう私がもうその祭りやるわけではないんですけども。はい。まあ、ボールプール。ボールプール。ボールがあるじゃないですか、プラスチックのボールを、はい、プールに入れて、はい、敷き詰めて、敷き詰めて子供たちを遊ばせるというのを、そのまあ、ゲリラ的に、ゲリラで、ゲリラ的にその歩行者天国っていうんですか、はい、あそこにまあ出現させまして。どちらの歩行者天国ですか？こちらの森口市、森口市の、森口市の歩行者天国。あ、ございますか？はい。あ、そうですか。森口ワクワク歩行者天国。ほうほうほう。の方に、まあ、その20メートル四方の、はい、この、まあ、プール、はい、空気入れる形ですよね。こちらを、まあ、準備しまして、はい、この空気入れ、この大きいものを用意しまして、ブワーッと入れまして、20秒ほどで、乗せさせて、入れて、ボール敷き詰めて、入ってくださいと。そちらの実際にイベントに遊びに来られた人口といいますか、まあ、人口といいますか、もうそのまあゲリラ的にやってますので、はい、まあ、告知をしてませんので。そうですよね。だからその日のまあ歩行者の方たちがもう結構早い。そうですね、まあ、その場で入っていただくということで、しかもまあその火曜日の昼の2時にやったので、あまり人通りはなかったんじゃないでしょうか？そうですね、まあ、累計で、まあ、その2時から2時半まで30分で、まあ、16人。なんとも言えない数字。これはそういうワクワク感といいますか、はい、その誰もやらないようなことをやる。まあそうでしょう、ね。まあ、正直採算はドバイしますよ。あ、まず、利益は生まれるんでしょうか、そもそも。まあそのプールに、まあ、スポンサーさんの、なるほどですね、まあ、そのステッカーといいますか、この文字が貼られているといった価値正しですので、まあ、そのお客様からはまあもちろんお金はいただかないんですけども、なるほどなるほど、
ちらで、まあ、その利益といいますか、まあ、まあそのスポンサーさんからの苦情といいますか、その16名にしか、うん、要は行き届いていないわけでございますから、うん、まあでもその、まあ、拡散といいますかね、まあ、今の時代、その実際に見た人というよりも SNS でそれ撮られて、こんなことやってたぞ、面白そうだったぞというのを発信していただく、実際に発信拡散された形跡、そうですね、まあなどは、まあ、X、Twitter の方でも、まあもちろん挙げられている方何かいらっしゃいまして、パブリックリサーチ、そうですね、はい、パブリックリサーチパブさんの方で、まあハッシュタグ、ゲリラプール、ゲリラプール、ゲリラプールカッコボール、カッコボールという形で、まあ、拡散していただいて、まあ累計、はい、インプレッションの方、累計リポストの方が、42いいね数の方が、364という形にはなりましたね。かなりリアルな数字、はい、まあ、売れる前段階の芸人さんのアカウントからですからね。なるほど。うん、ちなみに、すみません、運営している会社名の方をよかったらこちらで、あの、あ、させていただけるので、はい、IPSU ですね。IPSU、はい、株式会社。あ、上場はしてません。はい、合弁会社です。合弁会社。はい、IPSU、はい、ちなみになんですけれども、はい、IPSU、はい、一体どのような由来といいますか、イベント、イベントの E、I、プランニング、イベントプランニング P、最高、最高、ローマ字、はい。でも最後はウェイという形に、ウェイ、なるほどです。パーティーピープルといいますか、やっぱ結構盛り上げていこうぜという形ですので、そういった形、ちょっとすいません、はい、 PSU、 なんかそういう粗末な感じでパロプシの、ああ、ついでに鼻くそも飛ぶタイプで、かしこまりました。それでは最後に、はい、お聞きしたい点がいくつかあります。最後にお聞きしたい点がいくつかあるんですか。最後と言いつつも、このお仕事をされてから、はい、現在、うん、24年ほど、そうですね、お聞きしているんですけれども、はい、やりがい、うん、どこに感じているんでしょうか。そのイベントに来てくださる方たち、はい、まあ、関わる、まあ、関係者たちのもう悲しみの顔、悲しんでらっしゃる、そう、笑顔とかではなく喜んでは、でもそれは、まあ、ほとんどは喜んでます。はい、ほとんどは笑顔、はいはいはい、その中にたまにそのまあ全ての人を満足させることはできないんですよ。あ、この世のイベント全て、まあ、エンターテインメントというものは、そうですね、全ての人を満足させることはできないんですよ。あ、もうそういうものだと割り切ってらっしゃる。はい、もう全てのエンタメ、はい、これもそれこそまあアーティストの方であったりとか、その笑いの方っていうのも、その全てその趣味嗜好が人々違うわけですから、全ての人を満足させることはできない。だからほとんどの人は笑顔ですよ。笑顔で帰っていかれる、ね、見ていただける、はい、買っていただけるんですけど、はい、その中にはその不快な思いがあったりとか、不快まで行く、不快まで買って、それこそボールプールであったら、そのボールを昔当てられて怪我をしたことがある方とかが、16名のうち、はい、16名のうち1人や2人はいたのか。まあ、いると、まあ、それこそ、まあ、はい、拡散された362人の人たちの中には、
ると思うんですけど、その中の人は楽しむ人、その顔、その顔がいつか笑顔していこうというモチベーションですね。なるほど。その悲しむ顔を見たら燃えてくる。じゃあ喜ぶ顔を見るのはもう正直、はい、もうそれ当たり前なんで。当たり前、はい、もう嬉しくなるんですよ。一人でも悲しい顔してる人を見たら減らしていきたい。悲しい、やっぱりまだ足りてない、まだ足りてない、この悲しむ人はいるんだ。もっとイベントを、もっとイベントを打って、もう無限にイベントを打って、この悲しむ顔を全て笑顔にして、もう自分の色に全て染めてやろうという、そこまで、まあ言ったら世界征服ですよね。イベントから世界を征服、世界征服という意味で、もうありえないことなんですよ本来は。はい、全ての人が笑顔になるってことは本来ですね。はい、でもそれを実現させてやろうという、まあある種狂った考えですよ。ある種狂った考えなんですけども、はい、そちらがやっぱモチベーションになっているところはありますね。分からないようで分かりませんでした。でもあなたもね、やっぱ分かるようになりますよ。私もですか。はい、あなたもそのこういう沈んだような顔されましたけど、私のイベントを通じて笑顔を見させますよ。あなたも、私もその対象を、あなたもいつの間にか、あなたの IPSU さん、 IPSU の方で、私たちのイベントを通じて、もうそれこそ300何人ですけど、もう1万、10万、100万、1000万、1億いいね、60億いいね、70億いいね、すべての人たちのいいねを集めた結果、あなたの顔も笑顔になってますよ。少し宗教的な…いえいえ、宗教ではありませんよ。ではない、二度と宗教とは言わないでください。失礼いたしました。その法律的にも関わっていく宗教法人、アブソリュートリーグレープフルーツっていうは、はい、これは絶対的にグレープフルーツだという決意を持った、まあ、T シャツですよね。知らせの方にアブソリュートリーグレープフルーツ、しかもこれ普通に一般的なグレープフルーツではない、ピンクグレープフルーツが描かれた、やっぱそのピンクグレープフルーツ、これ本当にグレープフルーツなのかと、普通のグレープフルーツは黄色いじゃないかという意見あると思うんですけども、はい、いや絶対にグレープフルーツだという、ちょっと落ち着いていただいて。何ですか。インタビューは私ですので、勝手に喋るのは慎んでいただいてよろしいでしょうか。すいません、ちょっと興奮してしまいました。お時間が迫ってきています。まだ、まだ終わり、迫ってもう終わりのタイミングでしょ、これは。そうですね、世の中イベントあふれていると思います。そうですね、実際にアーティストのイベントも担当されている。はい、続いて行う、告知ではないんですけれども、はい、行うイベントの方を教えていただいてもよろしいでしょうか。はい、ロケットの打ち上げですね。ロケットの打ち上げというイベント、はい、もうイベントみたいなもんですからね。そちらは国、団体だとかの協賛といいますか、はい、お手伝いという形なんでしょうか、それとも IPSU さん独自ので、これはもうそのある方のロケットの打ち上げをそのショーアップ、はい、なるほど、企画して盛り上げよう、はい、ちなみにそちらのお名前だとかは大丈夫なんでしょうか。これはあの堀江ひくふみさんの、高ふみさんではなくひくふみ、堀江ひくふみさんの、まあその堀江高ふみさん個人ロケットのロケットが、まあ、その結構爆発しがちなんですけども、はい、俺ならいけるだろうという堀江貴文さんのそのモノマネ芸人の方、あ、もう芸人の方が、モノマネ芸人の方がロケット、ロケットもモノマネしてやろうという、なるほど、独自の、はい、だからまあ爆発しますよ、するんだ、そこも似てるんでね、似たロケット作っちゃったら、はい、もうあるわあるわ、あったあったみたいな感じで、もうだからあれを再現、あ、
もうじゃあ爆発すると分かっていながらも、そうですね、イベントを打つと、まあとんでもないイベントでしょ。確かにとんでもないですね。ロケットを打ち上げるところを実際に見れる、はい、危険はないんでしょうか。あの時もその死傷者というか怪我人は出なかったでしょ。はい、あれ一緒です。あ、そこも全てそこを再現。はあ、面白いですね。やっぱそれやっぱ人類が宇宙へ行こうというこの意志、うんうん、これすごい尊いものです、うんうん、堀江さん、高文さんの方がね、高文さんの方が、はい、今回はそのなんか行こうとはしてないんで、菊海さんの方はもうそれを再現するだけで、別にそのなんか本当に行ってやろうとは思ってないです。わざとです。はあ、これをイベントにしてやろうと。そうですね、全て丸々包み込んで、はい、これもモノマネだと。だからモノマネショーですね。革新的な何かものを感じます。そうですね、うん、だからモノマネショーの新たな形だから、まあ、ディナーショーですよ。ディナーショーテーブルも出して、うん、もう食べながら見れるという。はあ、ディナーショー、だからもうコロッケさんですよね。どんどんやってることほとんどモノマネのコロッケさん。コロッケさんのディナーショーと値段も一緒ですから、15,800円です。まあ妥当な、はい、ディナーもついてきて、そうディナーもついてきて、すごい満足感がある。あ、ちょっと1万超えて高いのかなと思うかもしれないですけど、そのモノマネも見れてディナーも食べられる、かなりお得になってますよ。少し眠くなってきました。ここの辺で、インタビューの方を終了させていただきたいと思います。本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。本日のゲスト、イベントプランナー福本優勝さんでした。はい、またぜひ遊びに行かせてください。そうですね、まあ行かせてくださいというか、あなたは来ることになりますよ、私のイベントにね。少し怖いところもありましたけれど、またお会いしましょう。ありがとうございました。